野良犬に育てられた兄弟、逃げ足の兄マリオ、隠れ身の弟ルイージ。昔大海原を荒らし回ったバイキングのようなひげをしている マリオの真っ赤な髪は地獄のバックファイヤー。ルイージの緑の瞳は人を寄せつけない樹海。生きていくために戦うことを覚えたファイティング兄弟。マリオのオーバーオール、マリオのオーバーオール、マリオのオーバーオール。その胸ポケットには櫛と弾丸が入っている。シボレーの窓から身を乗り出し、空に向かってぶっ放す。パトカーのサイレンに狼の遠吠えを真似てみる。そのままシートに寝転んで、帽子を目深にかぶって銀細工の夢を見る。ルイージの手にはマルボロとキービック。窓の外に滲むネオンを眺めながら金庫をこじ開ける。追ってくるサーチライトに舌を出し、ビルの隙間に消えていく。ブーツのかかとに挟んだ10ドル札を引き抜いて、愛犬サリーにごちそうを買ってやろう。ある日、マリオが階段を駆け上りながら、つらかろうぜ。ルイージは手すりを滑り降りながら弾を込めた。 V8 エンジンに火を入れてホイールスピン。朝焼けの街に走り出す。南の国でお姫様と一緒にお城で暮らすのが二人の夢。ここで捕まるわけにはいかないってルイージの愛犬サリーが尻尾を振りながら話してる。見たこともないほどの数の警官が追ってくる。すぐ後ろまで来ちまった。マリオは汗ばんだ手でハンドルを握り、ルイージが加えたマルボロは小刻みに震えている。だって
あそこで銃を構えているのは、あそこで銃を構えているのは、町一番の射撃の名手、ミルク保安官だから、ミルク保安官だから、俺たち、南の国で、お城に進めるのかな。南の国でお城に進めるのかな。南の国でお城に進めるのかな。俺たち南の国でお城に進めるのかな。